悪名高い、西太后は、一日中にずっと、仏頂面をして、国家の大事について、大臣と将棋しますが、プライベートでは、彼女は、私たちと同じように普通の人であり、娯楽も必要です。今日、話すものは、彼女の凶暴な手段、性的欲求、または権力への強い欲求について、話ではなく、公務を終えた後、彼女が私生活でどのように時間を過ごすかについて話しましょう。西太后も、私たちと同じように、イラスト付きの本を読むのが好きで、私たちの現在の漫画と同じように、しかもお化けと妖怪の漫画です。西太后は晩年、絵画やと妖怪の物語に、ますます興味を持つようになりました。彼女よく毛筆を使って、硬筆画を描きました。良妻子の物語も彼女の興味に合っています。彼女にとって、これらの神仙や妖怪の物語を読むことは非常に良い娯楽です。清王朝の有名な短編小説家、保昌齢、1640年明代の崇帝帝の13年に、山東右将、済南府、四川県、郊外の保昌荘に生まれた。漢族、字は龍泉、または、謙信、号は、龍泉孤児。良妻先生と呼ばれた。父親の保範の世には、家業が没落し始めており、そばめの子として生まれた保昌齢は、家の中でも地位が低かった。幼い頃から、近所の人から神道と呼ばれ、19歳の時に道士を受け、剣士、不死、道士にすべて首席語を隠して、秀才となった。20歳くらいになると、地元の才能ある人になりました。その後の教師には、ことごとく落第し、合格せずに終わる。46歳になって、初めて小学生に選ばれ、71歳の時にやっと後世の名誉を与えられた。彼は科挙に通して、人生の理想を実現しますように望みますが、彼のキャリアはスムーズではありませんでした。がっかりした保昌齢は、次第に主なエネルギーを、執筆に移しました。民間から、たくさんの気分、逸話や妖狐、と奇怪の物語を集めるために、およそ人生40年以上続きのエネルギーを捧げました。その後、それらを加工、殉職して、短編のいい小説集、良妻詩が創作され、中国史上一番素晴らしい短編集と言えます。良妻詩、この本は何について話しますか？良妻詩は、古今とうざいにわたる珍しい小説です。内容は妖精、幽霊、奇怪などの伝説的な物語。この本を書く際の、保昌齢の主目的は、いくつかの、神怪と伝説を通して、清王朝の社会的、及び政治的状況を風刺し、批判するため。中国の有名な文学者、思想家である、魯迅氏は、良妻詩を非常に高く評価しています。良妻詩は1679年、皇輝帝の18年に、最初に本にまとめられました。その後、保昌齢は、完璧を追求するために、生きる限り書き続く心を持って、引き続き本に新しい章を追加し、最終的に、この本の内容をより豊かで充実させました。この本が、あらゆる分野の読者に愛され、当時は、とても人気のあった本でした。清王朝後期でも非常に影響力がありました。清王朝の有名な大物商人である、徐順は、元明女医省、広東省、鉱山県で生まれました。漢方の期間中、彼は商売をするために、彼と祝福一緒に上海に行きました。19世紀、
ジョジュンは、シャーソーを開くことから事業を開始しました。その後、彼は、海上保険会社を設立し、出版業界に足を踏み入れました。1881年に、弟ジョコーフと共に、上海に同文書局を設立。朝廷に命令され、内定伝版の図書修正を100冊印刷する。後期辞典、史詩成歌、配文最初画譜、歴近況、などが含まれます。西太后を喜ばせるために、彼はたくさんのお金を費やし、全国の画家のグループを招待しました。良妻詩の420短編小説の内容により、特に725のエレガントな色のイラストを描かれます。各ストーリーのイラストページ数は異なりますが、最小1ページ、最大5ページであります。紹介の得意な書道家を招いて、きちんと紹介を使って、物語の原文が大変丁寧に書かれますように。最後に、イラストと組み合って、高さ52センチメートル、幅38センチメートルの絵本が閉じられました。合計48冊の絵本があった。そして、本の中の絵は、主に狐の妖精や妖怪のようなキャラクターで描かれているので、民間で人々はこれらの絵を、奇画、と呼んでいました。1894年、西太后の60歳の誕生日に、ジョジュンはこの本のセットを西太后に誕生日プレゼントとして贈られました。西太后は百貫から親見してきたアンティークや宝物を見ましたが、西太后はもはや面白いとは感じません。ギフトリストにある両サイズ説の漫画のセットだけが彼女を非常に面白く感じさせました。だから、それを見るために誰かに頼んで持ちます。彼女は美しく額装された両サイズ説をイラストと文章がとても気に入りました。西太后が愛する唯一の贈り物と言えます。その後、ジョジュンの事業は成長し、当時最大の実業家の一人になり、西太后の世話なしでは成し遂げられませんでした。西太后は、元も、両妻子の忠実な読者だった、この奇画のセットを受け取って以来、さらに、それに魅了されて、よくそれを取り出して鑑賞します。彼女はストーリーテラーを宮殿に招待し、ストーリーテラーに、両妻物語の話をするように頼む。彼女はストーリーテラー隣に座っていて、イラストを見ながら、話を聞きます。このように時間を過ごします。多くの絵画の中で、中国国立博物館コレクションの両サイズ説は、筆致が絶妙で、色が豪華で、描写が鮮やか。芸術的レベルは非常に高いです。両サイシーでは、補修レイが、キャラクターの描写に特別な注意を払っています。両サイズ説にもこのような芸術的な魅力があり、例えば、イラストのエイネーなど、木に登るのか馬に乗るのか、すべて愛嬌ある笑います。補修レイのテキストのエイネーよりも、イメージが具体的で、精動です。また、両サイズ説の細部にも、非常に高級されています。例え、画碑、という絵に、絵の真ん中に、テーブルの上に美しい女の妊婦が覆われている。ある体が緑の凶悪な鬼が、その女の妊婦に、絵を描き、非常に劇的です。陳設される書斎を、注意深く見ると、それらは、すべて生活中の本当の家具です。細長い机、太鼓型の椅子、膣、掛け軸、水石、盆栽などが、そのスタイルには質感は、細心の注意を払っています。1900年8月14日、イギリス、アメリカ、フランス、ドイツ、ロシア、日本、イタリア、オーストリアからなる8国連合軍が資金上に侵攻し、中国に受け継がれてきた多くの珍しい宝物が略奪され、国外に持ち出された。8国連合軍侵入した後、彼らの命を救うために、西太后は、彼女が宝物とみなした、
この両サイズ説セットを捨てなければなりませんでした。2日目の早朝、皇著や皇后両陛下を連れて、急いで逃げ、ついに西安のことに逃げ込んだ。あるロシアの兵士は、両サイズ説至るところに、散らばっているを発見しました。中の飢餓や、四角い漢字が、何なのかわかりませんが、西太后に残されたものは、かけがえのない宝物でなければなりません。それで、彼はそれらを拾い上げて、すべて持ち去ってしまう、約46冊ありました。1900年、八国連合軍が中国に侵攻し、両サイズ説がロシア軍に略奪された。1957年まで中国当時の文化大臣、鄭新卓がソビエト連邦を訪問した頃、ソビエト政府はすべて46冊の両サイズ説を中国に返還することを約束した。このようにして、58年間失われていた、中国の国宝は再び中国に返還され、国立博物館に集められました。当時、製本技術は比較的更新的だったので、この両サイズ説のセットが、西太后によって捨てられた時、それは、すでに単一のピースに散らばっていました。ロシアの兵士が奪ったのは、完全な図冊セットではありませんでした。少なくとも2冊が民間に散らされた。もともとは48冊でしたが、現在存在する46冊。オークション会社が2011年に春のオークションを開催したことで、両サイズ説1冊24点の飢餓が世間の注目を集め、1枚のイラストがより高い価格で販売されました。2013年、中国のある有名なオークション会社が主催する秋のオークションで民間に散らされている両サイズ説の別のボリュームの単一作品がオークションにいくつか登場しました。多くのコレクターによる入札の後、最終的にサイズ約 30.48cm の作品1枚が約144万円の高値で販売されました。合計725点の両サイズ説のフルセットであれば、10億円で売れるはずで、これは間違いなく現代中国絵画史上最も高価なアルバムです。残念ながら、最初の725枚のイラストのフルセットの回復、もう可能ではないです。最後までご覧をいただき、誠にありがとうございました。また、次の動画で。